どうも桂武一郎です。千代チャンネルです。はい、今日私の地元でございます、千葉県の旭市の方に来ております。私旭市の観光大使やっておりますからね、まあ、いつも旭市は観光大使なんですけど、観光するところないなんてめちゃくちゃいじっちゃってますけども、本当は観光するところいっぱいあるんですよ、旭市ね。さあ、その中の目玉の一つでもございます、会館があるんですね。旭の海岸、東総文化会館でございます。ここはでかい、小ホールが300、大ホールが900と入る、もう旭の一番の、なんかイベントするっつったらここでやるんですけども、今日はなんとですね、旭若手寄せというのが行われているんですね。旭若手寄せ、いつも旭寄せって毎年の冬にこの時期に、笑点メンバーを呼んでね、こう大きくやるんです、大ホール で。今回はちょっとその旭寄せが2月にずれ込みましたので、12月が空いてるということで、じゃあ若手メンバーで集まろうじゃないかということで、旭の若手版の寄せということでやってます。はい、出演者が竹千代、竹門、笹丸の竹丸一門、弟子の3人、そしてできたくん、そして林家麒麟兄さん、来年真打ち昇進が決定されました、この5人のメンバーでね、今日はやっていきますよ。雨降ってきてんな。私今東総文化会館の楽屋口におります。で、いつもだったら生配信するんですけど、ちょっと会館の電波弱いということで、私も学習しましたね。もうなんか生配信だと本当になんかね、電波状況にかなり寄ってしまうということが分かった。こんなにやっぱ外とかだとね、会館も通じないところがあるとカクカクしちゃって見にくいので、もう本当は生配信してみんなと喋りながらやりたいんですけど、もう取って出しということで、もう取って出しさせてもらいます。もう編集はしませんので、このまま入っていきます。ただね、これだとこのロゴだとなんかこう向き変えられないんだよね。GoPro だと変えられるのかよくわかりませんけど、じゃあちょっと入っていきますね。じゃあ楽屋口入ってみましょう。はい、私もですね、いつも旭寄せの方には出させてもらってます。旭出身でございます。落語家私しかおりませんから、まあ今時だと空気階段と鈴木もぐら、あれが旭出身でね、私の地元の後輩でございます。同じ中学、旭市立第二中学校の卓球部の一つ下の後輩、僕も卓球部でした、彼も卓球好きね、一個下の後輩でございますよ、ね、彼が今道役有名人でね、僕の方はちょっと見向きもされなくなってしまいましたけども、はい。さあ、こちら、正面の入り口に今参りました。正面入り口、自分を映しながら映さないといけないね。はい、これ正面入り口でございますな。これが正面入り口でございます、こういう風になってきます。はい、行きますよ。はい、行きます。で、向こう側の大ホールでございます。明日太鼓の演奏会があるということで、今リハーサル中でございます。で、今回のこのか、見てください。私は3年前に本出した時の落語で個人のポスター、まだ貼ってくれてます。もう3年経ってから色褪せてますね、だいぶね。2020年、まあでも3年前だね。2020年1月だから。はいはい、こちらのイベントはこちらですね。はいはいはい、旭若手寄せ、こちらでございます。で、今日のチラシというのはこちらでございますと。はい、これですね。できたくん、きんさん、竹千代、笹丸、竹野、このメンバーでお邪魔しているとございます。じゃあ、客席そこなんでね、楽屋の方行ってみましょう。楽屋で今、皆さん控えておりますからね。ちなみに開演してます。竹門できたく終わりまして、今麒麟兄さんがね講座上がっているところでございます。さあ、楽屋口ここですね。じゃあ楽屋口入ってみましょう。はいはい、楽屋でございます。こっち使ってないのね。はい、楽屋はこちらでございますね。さあ、楽屋に入りました。もう5人ともですね、全員同じ楽屋にいるんですね。はいはい、こちらには、はい、竹門くんがね、控えております。竹門です。いやー、この間熊本でどうも、同じまして、今日はね、鼻血が止まんないんですよ。いやー、本当だよ、これどうすんの。止まんないんですよ、鼻血が。やばいですよね、鼻血が。いやいや、俺の真似それ。師匠の真似、俺の真似。
こっちも鼻血出すよ。いや大丈夫です、本当にね、病院で、はい、病院で見てもらわないと。鼻血で出血たらので死ぬっても最悪な進化ですか。嫌ですね、鼻しか。あら、まあ、どうぞ。じゃあ、笹丸さんですね。初朝日ということで、どうですか。いや本当にもう昭島と似てて居心地がいいですね。昭島もクソどい中ですもんね。昭島の方が、まあ、実際勝ってるんですけどね。そう、実際昭島の勝ってますけど、昭島には負けるか。かなり山奥ですね。でも、まあ、遠かったですね、やっぱり。遠いよね、東京から2時間ぐらいかかります。仙台とか行こうが近いと思うんで。そうですね、びっくりしましたけど、でも、ね、今日お客様いっぱい集まってて、いや本当にありがとうございます。素晴らしい、住んでる人たちは素晴らしい。これから講座ということで、これから講座なので、もうちょっと今気をこう、ね、締めるためにずっとポケモンやってました。いやスイッチ。スイッチでね。何これ、これスイッチ。これスイッチ、ニンテンドースイッチはこれなの。そうですゲームやんないか全然知らん、初めて見ましたよ。ほんとですか、スイッチ初めて見る人いるんですか。スイッチはだってなんか、こういうやつじゃなかったっけ、なんかコード持ってこうやって、Wii ですか。あれ Wii か。Wii ですね、それはもう2世代前ですよ、2世代前。俺マジで覚えてるわ。あ、これがスイッチなんだ。これがスイッチです。あ、俺マジで勘違いしてた。あ、じゃあ携帯のゲームだったんだ。そうだ、テレビにつなげればテレビ画面できるし、携帯モードにもなるしっていう。マジでしなかった。ちょっとなんか、ね、やばいですね。くれたんすね。いや、ほんと前ゲーマーだったんです、ほんとに。中高の時はもうゲームめっちゃやってたのに、あ、そうなんだ。ポケモンじゃ頑張ってますね、ポケモンね。はい。じゃあこちらに今講座終わりたてのですね。ちょっと、ちょっと。ネキタ君がいますよ。ダメですね、ちょっと。ちょっと、素顔が。素顔がバレたら、これ、すごいこのね、番組のチャンネルの影響力あるんですから、ね。いや、ない。やめてください、本当に。登録者1600人しかいないですから。ネキタ君チャンネルの20分の1ぐらいしかいないんですから、ね。そうなんですか、じゃあ、素顔出してもいいか。いや、まあ、いいです。いや、でもいいと思います。はい、ます。それでバズることはありますか。ネキタ君の素顔見られますで。わかんないです。サムネちょっとそれにしますね。少し増えるかもしれない。でも素顔出してないんですか、マジで。素顔ですか、YouTube チャンネルは出してない。あ、出してないんだ。そうです。あ、そっか。探せばね、ネット探せば出てきますけど、やっぱね、子供も生まれますからね、生まれたんでね。あ、そっかそっか。ね、あ、できたくんじゃんってね、まあ、言われることはないと思いますけど。いや、ちょっとこの間、沖縄一緒に行った時に、ほら、なんか庭園行ったじゃないですか。店員行きました、あの時も僕回してて、あの時出してますよ、ね、そうだこのチャンネルでも出してるの、ね、出してます、このチャンネル。じゃあもう一緒です。時すでに遅いです。今日どうした、手応えは。今日良かったです、はい、朝日の皆さん素晴らしい。本当にまたね、来たいですよ、朝日。良かったです、はい、また来てください。また何もない街ですけども、ありがとうございます。ありがとうございました。デギタ君でございました、じゃあ、講座の方に向かっていきます。講座はこちらですね。ちょうどですね、林家桐兄さんが講座をやっている最中でございますね。幽霊の話してるから、ちょうどお菊の皿やるのか、お菊の皿かな、これもしかしたらやってます、やってますよ、はい。そういうわけでここが講座で、ここで、今日ですね、300人キャパシティの、会場ですけども、まあ大体100名くらいのお客さん入ってくれてますね、100名以上かな。いや、ちょっと急ピッチでね、まあまあちょっと AFF ってアートフューチャーっていうね、まあ、助成金の関係があって、ちょっと専門的な話してますけども、関係があってね、ちょっとその結果降りるのが遅かったためにちょっとゆっくりと告知をさせてもらった回でして、集まるかなどうかなと思ったんですが、私の親戚のおばさんパワーでですね、なんとかですね形になりましたな。300人のキャパのところにで100人くらいなんでね、急遽ですね、一席空けの仕様にしてもらいました。ほぼ満席ですよ、ほぼ満席。どうですか皆さんね。というわけで皆さんに朝日を楽しんでもらいましょう。はい、それでは千代チャンネル、ここまでです。また明日。